よろしくお願いします。そうですね。草はね、もう春から冬まで、その時々の旬のものなら何でも食べますよ。食べるの？食べるんです。食べるの？はい。旬って、じゃあ今は何が旬なんですか？今だったら、つくしが終わって、カラスのエンドウ。あ、そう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 。エンドウ豆のまあこう親戚みたいなやつでしょうね。親戚なんですか。そう、それからもうあ、ナズナももう大きくなっちゃったかな。ナズナってあのお粥に入れるやつだぜな。あの春の七草のね。でも本当はもう今頃になると、もうあのペンペン草のあの。なんかバチみたいに出てきちゃいますからね。そうなるともう硬くてちょっとあまり食べ頃ではないですけどね。あれ、ペンペン草のあれ出てくるとダメなんだけど。そう、だいたい僕が食べるのはあの、花ではなくて、花が咲く前のまだ葉っぱの、まあ、若葉の時ですね。そのところが柔らかいんですよ。天ぷらで食べますね。天ぷら？うん。で、あれ天ぷらにするとなくなっちゃうんじゃないですか？え？いや、なくならない。サッとあげるんだけど。そうそうそう、サッとあげますよ。じゃあ自分でやるんだけど。自分であげます。おー、すごい大事ね。セリもちょっと今頃なら食べ頃かな。あー、じゃあ岡本さんにかかると野原が野菜畑みたいなもんだしな。そうかもしれないね。僕どうしてもね、あの下を見て歩くんですよ。怪しいやつだと思うかもしれない。僕野草をね、子供の時から食べてたんだけど、まあ、あの気がついたら食べてたんですよ。というのはね、僕山口県の萩で育ったんだけれども、フキとかセリとかミツバっていうのはね、自生してたんですね。でこれをね、母があの摘んできて、まあ、食卓によくこう並んでたんですね。うん、それを僕は当たり前のように食べてたし、まあ、自分でもつくしとか、そうね、よもぎとか摘みに行きましたね。うん、子供の時からその食べたり、あとあのカラスのエンドウのあの豆、あの豆のさや、あのピーピー豆って言ったんですけどね、あれを笛にして吹いたりとか、大バカの茎をこう引っ張り合う草相撲とかね。草相撲、うん、なんかそんな遊びもしてましたね、野草で。そうか、身近だったんだ。そうなんですね。栗？鳥。あ、鳥ね。鳥はね、まああまり食べません。あ、食べちゃう。いやいやいや、そうなんだけどさ、あのあ、シジュちゃんは何鳥？宇宙からやってきた鳥だぜ。ああ、まあそれはちょっとね見たことないんだけど。見たことないですか？あれスズメ結構昔食べてましたよ。そうそうそう、あるだけな、うん、でここにスズメがちょんと乗るとこれはこういくからこれがガタンと落ちるという、うん、でもこれはあのあれだぜよ、あのスズメを育てようとしているバーナハウスの話だぜからな、また食べるのとはちょっと違うよな。違うね。違いますね。だから僕野草をどっちかっていうとあのこの見るというより食べるって思っちゃうんだよな。そうだぜよな、ね。まあ、でもそのスズメを食べるって話はもう50年も前の話ですよ。あ、もっともっと60年ぐらい前の話よ。でもやっぱり焼き鳥屋さんにスズメあるから、木の実とか魚とか魚釣りしたりとかね、そういうもんですよね。だから春は草を食べて、夏は魚ハゼを釣って、秋は木の実、それで冬はちょっと竹とか木だとかそういうものをこう肥後の神っていうナイフで削って遊び道具を作ってましたね、うん、だからね、もうあの身の回りの自然食べたり遊んだりってもういっぱい使い道があったんですよ、うん、今もそういうことしてるだけか。今もね、本当はね、
ちょっとあの竹とんぼとかね、うん、あの竹鉄砲を作りたいんですよね。だからあの竹を見るとね、この竹はちょっと竹鉄砲に向いてるかなとかね、でもそれも見るんだよね、やっぱり。竹萌えっていうのかな。うん、竹萌え。竹萌え。うん、あ、竹を見るとちょっと萌えちゃうっていう。あ、そうそうね、そういうことですね。そうですよね。シナ、うん、地区は作らないだけか。え、シナ地区。シナ地区、うん、竹で。シナ地区ってなんて、メンマ。それなんか違う竹みたいですよ。違うのか、それメンマその辺ないでしょ、多分。あ、そうか、ないな、ないな、そうか。